の辺りにいたしましょう。俺たちは合格なのか。ええ、不満はない。大した強さだ。シオン、お前も分かったな。シオン、あの、これどうしましょう。無理です、気力が限界です。そーっとそれを上に向けるんだ。無理かも。しょうがねえな、シオンは。シオン、撃て。大丈夫だ。はい、行きます。グラトニー。大丈夫ですか。さすがはカリオン様の認めしお方。ようこそテンペストへ。はあ、幸せ。誰だよ、逆だるごと渡したの。あるだけ全部飲まれちまうな。あるだけ。果物は森の恵みに頼っているから、あまり量が取れないんだ。では良い考えがございます。我がユーラザニアは果物が豊富に取れます。こちらに回すように手配いたしましょう。え、いいのか。なるほど、それで酒をこっちにもよこせということね。ユーラザニアの騎士団はさすがの一言です。他には。はい、目を見張るほどに素晴らしいものがございました。それは農業です。その技術は俺たちでも習得できそうなものか。おそらくは可能かと。次の使節団には農業面を重点的に視察してもらおう。しかし、お前がそこまで信用するなんて、カリオンは力だけの王じゃないってことだな。実は喧嘩を売ってみたのですが、笑っていなされましたし。あ、ですがフォビオには勝ちましたよ。あ、そう。こいつはやっぱり外に出してはいけない男だった。翌日、今度は俺がドワルゴへ向けて出発したのだった。ちなみにシオンはベニマル以上に外に出してはならないタイプだと思ったんだが。ずるいです、ずるいのです。シュナ様だけリムル様と遊びに行くだなんて。仕事と、まあ泣くわわめくわ暴れるわ。連れて行くことにしたのだった。ご健勝そうで何よりです。リムル殿、我が王がお待ちですぞ。どうぞ中へ。武装国家ドワルゴン、国王ガゼルドワルゴ。久しいな、リムルよ。